じゃじゃーん、アンパンマンのパズルロードだよ。アンパンマンの大きな街ができるこのパズルだね。パズルとパズルをこんな感じで組み合わせていくと大きな街が作れるんだよ。よし、まずは出発地点とゴール地点を探していこうね。ぐるっと回っているところがないかな。あ、これこれこれが、あ、バイキン城。なんかすごい面白いバイキン城だね。バイキン城なのかなこれね。緑池のお化け、お化けなんだね。バイキンマンがお化けになっているよ。そして、あ、こっちがバイキン城だね。とっても怖そうな場所もある。そして、あ、これだね。これとこれ、この二つでぐるっと回すことができるんだよ。それじゃあ、ここをスタートとゴールにしていこう。そして、どんどんとつなげていってみるよ。よし。これだね。こんな感じでまっすぐでつなげていってみようかな。まっすぐの道、まっすぐの道を、天丼マンたちも協力してくれているよ。よし。よいしょ。そして、向こうの方には、これ、こんな感じの道だね。食パンマンにドキンちゃんもいるよ。よし。そして、これでどうだ？これは、こうすることで、あ、道がつながったね。これで、こういって、向こうからこう回る道がつながったよ。このつながった道のところで、このアンパンマン、アンパンマンが乗ったアンパンマン号、これを、よし、動かして、道の上に乗せると、あ、道の上をスイスイと走っていっているよ。あ、ちゃんと曲がった。何も運転していないのに、ちゃんと曲がっている。すごいな、アンパンマン。アンパンマンが運転をしているよ。なんでこんなことができるのかな？とっても不思議なんだけど、アンパンマン号が、スラスラーっと運転して、曲がって曲がって、一周して戻ってくるよ。よし。裏の方を見てみると、これかな？この磁石。おっとっと、アンパンマン大丈夫？磁石と磁石、ここも磁石になってるのかな？これで、くるくるって回しながら磁石のところをこう走っていく感じになるんだね。あ、これわかるかな？吸い付いているよ。これで磁石と磁石、道と道が磁石になっていて、そしてこのアンパンマン号の下のこの磁石とくっついて、そしてスーッとまっすぐ曲がったりすることができるんだね。よし、もう一度アンパンマンを走らせてみよう。今度は逆はアンパンマンが折っちゃったけど、よし、乗って乗ってアンパンマン。逆向きもちゃんと道の幅のところをスイスイって動いて、あ、ちょっと外れちゃった。最後は事故が起きちゃったけど、アンパンマンのパズル楽しかったかな？チャンネル登録して次の動画でも遊ぼうねー。チャンネル登録の横のベルも押しておいてねー。